とですね、この間ボールペンじゃなくて万年筆、万年筆をまたね1本買っちゃったんですよね。ちょっとブログでも紹介してた、最初に買ったのがこれ、パイロットの角の、これね、これ細字の万年筆で、その後に買ったのがこれ、ペリカンのペリカーノジュニアです。これは中字、ちょっと太めのやつで、で昨日ですよ、昨日買ったのこれ、パイロットのコクーンっていう、ちょっと高級感があるやつで、この3本がね、どれも安いんですよね。まあ、安いといっても、とりあえずこの書くのは1000円と消費税かな。でこれちょっとね、試し書きしたらすごく1000円とは思えない書き心地と、まあ、この可愛さですね、可愛さですよね。それでちょっとね買ってしまったんですよ。でこっちは1500円、このペリカーノジュニア、これなんかね、ドイツのメーカーなんですけど、ドイツの子供たちの字の練習用みたいな感じらしいですよ、この万年筆は。ちょっと見た目がドイツっぽい、こんな感じ。これは中字、ちょっと太めね。これもね、なんか試し書きしたらすごく書きやすくて、そうか、1500円でこのクオリティっていいなと思ってこれ買ったんですよ。でこの2本結構、まあ、細字と中字とね、色もこっち黒と、こっちがあれ青っぽいやつね。でいいなと思ってて、でそうそう、この間ね雑誌を読んでたら、ちょうど万年筆特集やってて、この2本が安くてっていうのでね、ちょっと紹介されてて、もうこの2本持ってんじゃんと思ってたんですけど、そこでまあ低価格ですげえのこいつだよみたいな感じで紹介されてたのがこれ、パイロットのコクーン、こっちもパイロットだからね。このパイロットのコクーンは、まあ、値段はねちょっと3000円なんですよ。だからまあこれらと比べるとちょっと高い、ちょっと高いけど、結構ねそれなりのいい重さがあって、高級感バッチリなんですよね。高級感バッチリで、まあ、これ買っとけみたいな感じで紹介されてたから、これはちょっと見つけたら買わなきゃと思って、文房具屋行ったらありました。もうね買っちゃいましたよこれで。早速ちょっとね書き心地を、まずはこの万年筆、最初に買ったパイロットの角の、これ可愛いんですよね。でこれ色がね、キャップの色いくつかあって、なんかこういう感じのなんか可愛い色してます。で分かるかな、この書き心地の良さ。わかんないですけどね、こんな感じの結構ね、いい感じの書き味です。で、じゃあ次ペリカンのペリカーノジュニア、これちょっとね中字、
こんな感じ。角丸のサインね。角丸。もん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 とか書いてた角丸のサイン。わかるかな。昔のジャンプのね。さあさあさあ、んなわけでこっち。これですよ。これ感動しちゃった。これ3000円でこのクオリティなんだっていうパイロットのコクーン。これも中字です。これ今インク黒入れてます。この見た目もすごいよね。結構いい高級感があって。で、書き味。滑らかでもくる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 ってやりながら、なんかこんな、こんなんですよ。すごい滑らかな。さすがにこれ3000円だけあって、もう書き心地最高です。まあ5万円とかね、そういうのはもっとすごいぬるぬる感とかも、まあ、あると思うんですけど、でも3000円でここまでね、ここまでぬるぬるしてたらこれもバッチリだよね。ちなみにこれ書いてるのはこれ、これこの間文房具屋でまた見つけたね。なんだっけ、ネモーシネだったっけな。なんかこれもいろんなサイズあるんですけど、これ書きやすいです。このノートピリッとね、破ることも簡単に、綺麗に破ることもできるし、おすすめで、このサインだってバッチリ。ああ本名書いちゃったね。もうサインだってバッチリ、ね、これいいね、という感じですよ。これよいしょ。すごいね。なんだこれ。こんな感じですよね。はい。よいしょ。こんな感じ。はい、こんな感じ。ということで、この長々とくだらない、このね、まあ、書くのは1000円ですごく書きやすいし、まあ、いや値段もねすごく手頃だし、で何より可愛い。これ結構ね女性にも人気らしいですよ。この角のキャップも可愛いもんね。でこれも細字と中字と2種類売ってます。
まあ、大体万年筆、細字と中字と2種類売ってんのかな。うん、これ十分いい感じで、ちょっと外国っぽいっていう感じあります、このドイツのペリカン。これはね、僕もその青系のあいうお絵抜きちゃったね。今日は何もありませんでした。終わり。これ本当にサラサラで、やっぱり、まあ、昨日これ買ってみて僕の中での最強はコクーンかな。もうこれ分かります、これさっきのペリカンとの違い、ね、これは買って損ないですね。今日はありません、何もでした。もうスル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 なの分かりますか。こんな感じです。なので万年筆ね、ちょっと使うの好きっていう人は、まあもうねチェックしてるかもしれないですけど、ぜひこの3本はおすすめです。特に、まあ、男性とかはね、やっぱりこのコクーンがちょっと大人な感じでおしゃれ、うん、女性にはこの書くのがやっぱり可愛らしくていいかななんて思います。